皆様こんにちは。タロット歴24年目のモーセ姫と申します。本日もどうぞよろしくお願いいたします。カメラをしっかり固定して撮っているんですけれども、このカメラの性能が良すぎてしまって、キャンドルが例えばこう揺れると、それにこう勝手にカメラがこう合わさってしまって、焦点が合ってしまって、こうカメラがこう揺れてるように見えるんですけれども、ごめんなさい。カメラはしっかり固定しています。しかしちょっとね、性能が良すぎてしまってっていうところがあります。申し訳ありません。ちょっとそこ見づらかったらまたで、訂正はどんどんこう改善はしていきたいと思うんですけれども、今様子を見させていただいております。申し訳ありません。はい、今日はあなたがこれからの1ヶ月で幸せになるためのステップということを見ていきたいと思います。まず何のために何の幸せをつかむのかというのを、はい、こちらのね、ルノルマンカードで、そしてじゃあ3ステップがどのような流れになっていくのかっていうのを、はい、こちらもルノルマンカード、トートタロット、そしてまあね、白黒がはっきり出ると言われている、まあ、アドバイスカード、エンジェルカードを使って見ていきたいと思います。はい、今日はダイスを用意しています。選んでいただきたいのはグリーンのダイス、ピンクのダイス、ブルーのダイス、こちらからお選びください。じゃあカードは今からシャッフルをしていきます。それでは本日もどうぞよろしくお願いいたします。じゃあね、皆様、まずグリーンの皆様が何のためにという、その何の幸せの何という部分を見ていきたいと思います。まあね、主語みたいなもんですね。何かみたいな。はい、じゃあ次はピンクの皆様。はい、次はブルーの皆様。はい、じゃあここまで一緒に全部開いていこうと思います。まあ今の段階でダイスを選んでいただいていると思うんですけれども、何のためにというところまでこう見た上で選んでいただいてもいいかもしれません。じゃあまず、はい、グリーンのダイスの方から見てみましょう。お、これは、はい、男性のカードと蜘蛛のカードが出ています。この男性のカードというのは、今見ていただいている皆様が男性も女性もいらっしゃると思うんですけれども、このカードはあなたのお相手様を示します。なのであなたの、まあ、好きな人もしくは恋愛中とか、そういうお相手、あなたから見たお相手、その人との関係性の不安定さ、それを今感じてらっしゃる。じゃあこの関係性を良くなるためのステップというのが、まずグリーンの方のようです。じゃあピンクの方見てみますね。さ、何のための、これは、はい、本とネズミというカード出ました。うーん、これは収入の減少だったり、うーん、SNS 連絡、うん、わかりました。やっぱりこれも恋愛かな。あの人と今連絡を取ることが、なんていうのかな、
回数が減ったりとか、しばらく連絡が取れていない、そういう状態のことを悩んでらっしゃるのかな。連絡が取れるためにはどうしたらいいのかという3ステップにピンクの方はなるのかなという感じ。はい、じゃあブルーの方見てみますね。はい、これはね、月とフォックスのカード。そうですね。まあフォックスっていうのは、これはいわゆるサラリーマンとか会社員の方を示します。なので、お仕事のことで悩んでいるということも考えられるんですけれども、月と一緒に出てるから、これも恋愛かな？何かね、例えば好きな人、付き合っている人、気になる人に何らかの異性の影があるっていうこと、もしくはちょっとね、カードがどういうカードが出るかわからないんですけれども、もしくはあなた自身が今はね、仕事会社員をしてるけれども、自分のやりたい夢がある、もしかしたらそのことかもしれません。これはね、なんか2通り考えられるなと思いました。はい、じゃあ、今のキーワードから選んでいただいても大丈夫ですし、最初のダイスのイメージから選んでいただいても大丈夫です。じゃあ今からカードをシャッフルしていきたいと思いますので、少しだけお待ちください。じゃあ、がグリーンの方から、見ていきたいと思います。はい、じゃあグリーンの方ね、こうどういう3ステップがあなたの、恋愛ですね、あの人のとの関係性をいわゆるこう良くするため、今なんとなく関係がこうなんかしっくりいってないって感じかな。なんかそれをね、良くするためにはどうしたらいいのかというのを見ていきたいと思います。ね、さあどういうカードが出ますでしょうか。おお、はい、カードめくれましたが、採用。で、3ステップ。これはね、アドバイス的な感じで見ていこうと思ってます。はい、じゃあどういうカードが出たのか。はい、じゃあ開いていきましょうね。はい、まずね、ファーストステップ。はい、これは鳥というカード。ズバリこれで、ね、コミュニケーションを示すんですよね。コミュニケーション。じゃあちょっとこちら縦から。おお、お花ちゃんごめんよ。はい、じゃあちょっと縦のカード、ワンドのエース。これも情報です。もうね、積極的に行こうって感じですね。ほう、それができたらね、なんかね、本当に問題ないよなーって感じですよね。はい、しっかりこうね、考えること。はい、ファーストステップ。あの人との関係性をこうより今のこの不安感とかストレスをなくすためにどうしたらいいのかっていうことなんですけれども、もうね、
なんかね、これができたら本当に悩みないじゃんって感じなんだけど、でもカードからの答えなので聞いてください。頑張って、もう積極的に怖がらずに連絡を取ってみようって。もう今まで十分にあなたはこう考えすぎて行動できなかったのかなっていう感じがする。だからこれはね、例えばね、連絡を取る、会う、話す、そのパワーがあなたにはあるから大丈夫だよっていうのがまずね、ファーストステップです。はい、これです。じゃあね、セカンド、見てみましょう。これがネズミのカードですね。これがカップの9ね、ハッピネスって書いてありますが、これウィッシュカードと呼ばれています。さあ、アドバイスカードは、これ健康っていうことなんだけれども、このね、ネズミっていうのも、怖がることとか、減少する、お金の問題とか、いろいろ意味はあるんですけれども、これ精神的なね、満足っていう意味のカードなんですよね。もう本当に私幸せですみたいな。で、これとこれで何を合わせるのかと申しますと、あなた自身がやっぱりこう心を幸せに満たすこと、私は大丈夫できるみたいな、そういう気持ちをこのお相手様に、お相手様が今気持ちの余裕がなくて与えることができない、あなたからの受け取ることはできたとしても、今お相手様は、仕事で行き詰まっているのか、金銭的な問題があるのか、健康の問題があるのかっていうことで、お相手様からはなかなか動けない状態かもしれない。あなたから最初頑張って連絡をしました。でもなんとなくレスポンスがなんか遅かったりとか、なんかね、態度があんまりいまいちっていうところがあるかもしれない。でもそれでもそのお相手に向かってあなたがしっかり愛情を注いであげる。例えばなんかね、お食事を作りに行ったりとか、作ったものを持っていくとか、買っていくこともいいと思うんですけれども、そういうお相手への健康の気配り、そういったこともあなた自身が喜んでしてあげる。そうするとこのお相手様の心がどんどんあなたのハッピーオーラで満たされていくのかなと、そういう感じがします。じゃあ最後の3ステップです。見てみましょう。さて、おお、ハート出ましたよ。ハート、あなたの気持ち、これ受け止めてくれるんじゃないでしょうか。これもワンドの3だね。太陽のお羊、違う、お羊の太陽。これね、とっても積極的なカードでポジティブなんですよ。で、すごく元気が出るって出ている。なんかね、エネルギーが湧いてくるって出るから、なんかあなたの気持ち、思いが伝わるんじゃないでしょうか。それでよかったですね。平和に解決って出てるから、このね、雲、2人の間のにある、今問題となっているなんとなくのモヤモヤ感とか、そういったこと無事解決できますよ。よかったです。まとめます。最初は、不安感あるかもしれないけれども、あなたはまず思い切ってお相手様に連絡をしてみる。できるならば会ってみる。そこで反応がちょっと遅かったり鈍かったりっていうことがあったとするならば、今度はあなたの愛情、お食事とかも含めて、例えばビタミン剤とかね、そういうことも含めて相手に届けてあげる。そうするとお相手様、あなたの気持ち受け取ってくれます。そしてお相手様もむちゃくちゃ元気になる。そして2人の関係が本当にいい意味で平和に解決できるよっていう風になってるから、これはね、幸せの3ステップっていう意味では、あなたのこの問題、雲という問題、これは無事解決できそうです。よかったです。よかったらね、今回のこのカードからのメッセージ、参考にしてみてください。
最後まで見ていただきましてありがとうございます。はい、じゃあ次2番のピンクの方に行かせていただきますね。いいカードが出てよかったですね。はい、じゃあ2番のピンクの方、お待たせしました。じゃあ幸せの3ステップということでカードをシャッフルしていきたいと思います。はい、まずルノルマンカードからカードを引いていきたいと思います。すっごいカードが跳ねてますね。ファーストステップ、セカンド、はい、はい、じゃあ今度はよいしょ、トートタロットです。なんかね、今音信不通とか連絡が取れていない、あ、2枚出た、取れていない、取りづらい、なんかね、既読にならないとか、そんな感じのような気がします。それをまあね、この1ヶ月で解決するための3ステップです。開いていきましょう。はい、まずファーストステップ、さて、はい、これね、庭というカードですよ。うん、これね、はい、まあここにね、ゲートがあって、まあこの内側、こっち側がいわゆるあなたたちのいるところなので、こうちょっとね、敷居が高いというか、まあ会員制の、例えばこうあなたたちの場所だったりとか、うん、なんかこう顔見知りの人、もしくはね、この知り合いの人だからこの庭に入れるっていう、そういう状況をね、示すんですよね。なので囲い込み作戦なのかな。ちょっと待ってくださいね。はい、おっと、はい、じゃあここのカード、ワンドのナイト、これもズバリ、これね、連絡のカードなんですよね。さあ行ってみようみたいな感じです。それぐらいこうね、元気があって、うー、これね、自分から動く情熱、そういうカードが出てます。はい、これアドバイスカード、パーフェクトタイミング、うーん、なるほど。はい、ファーストステップ、今このね、まあ、少しね、あの人と言われる人と少し音信不通ですっていうことであれば、あなたの仲間とか共通の友達とか、そういうこの輪の中の人との連絡を、まずこれね、まあ、あなたとお会い
あなたとお相手様のその共通のネットワークですね。なんかそこからの連絡がまずいいんじゃないっていうことを言ってます。それをまず、連絡入れてみようかと。それで、例えばなんですけれども、共通のグループ LINE とかであれば、もちろんそのお相手様も見るしっていう風な感じだし、みんなでね、会うとか飲むっていうことを企画するためのあなたからの連絡、それがまずいいんじゃないかっていうことを言っています。で、時期的にはこれもパーフェクトタイミングだから、もう今大丈夫だよっていう感じですね。もう今していいよっていう感じ。まずそれが出てます。これがね、ファーストステップ。さ、セカンドは、さ、何が出たかな。お、クロスが出たね。一旦休憩かな。はい、ここのカード、ワンドの10。なんか忙しい。よいしょ。はい、ここは、わかりました。一旦このお相手様を、ね、みんなと一緒にっていう形で誘うことがファーストステップで、セカンドとしては、これ10日間ぐらい一旦これ休憩しましょうと。一旦誘って、それからね、実際それが早いうちに叶うか叶わないかっていうことは関係なく、まず誘いました。それが大切。そしてその次っていうのは、あなたもお相手様もそうかもしれないんですけれども、少し忙しいのかなと。で、いろんな負担、重荷、それがなってる、あるみたいだから、一旦ちょっとお相手様を手放しましょう。そういう感じが出ています。さあ、ラストステップ、サードステップ、さあどうでしょう。蛇ですね。蛇と、はい、カップの3。おう、レッドゴーですね。はい、わかりました。これはズバリカップの3っていうのが女子会カードと呼ばれてるカード。これはね、みんなで飲み食いするっていう、なんか楽しもうっていう感じの、そういうカードが出ています。今回のキーワードはなんかね、みんなっていう感じですよね。あなたとお相手様の2人じゃなくて、少なくとも3人以上、そういうメッセージが今回降りてきています。で、そうすることによって相手と、なんかね、1対1だったらちょっと気まずかったりとか、そういうことがあるかもしれないけれども、みんなでのやり取りとか、みんなでのね、例えば飲み会とか、あと今のこの時期だったらね、オンライン飲み会も含めて、そういうことをやっていくと、結果的にあなたとお相手様はなんか変な執着、それがなんか手放せて、執着とか嫉妬とか、あとはなんかこうしなきゃっていう、なんか固定概念、それが外されて、結局は2人の関係が、連絡が取れやすくなる、そういう可能性があるのかなっていうふうに見ました。ただ、みんなでっていうことなので、ライバル的な存在の人も一緒にいるかもしれないけれども、でも今あなたにとって大切なことは、あの人とのナンバーワンになるというのよりも、もっとね、前段階だと思うんですね。あの人との連絡がクリアになること。なので、少々のライバルがもしいたとしても、邪魔するような人がいたとしても、でもその人たちも一緒の仲間として今は考え、お相手様と連絡が取れるようになるためのこの1ヶ月での3ステップ、それが、このね、ライバル的な人も巻き込んだ上でなんかやっていくことかなというふうに出ました。カップの3も出たし、これは結果的にいい方向に進むのではないかと思いました。はい、これが2番のピンクの方です。よかったら参考にしてみてください。どうぞ頑張ってくださいね。はい、じゃあ次3番のブルーの方、行かせていただきます。
じゃあ3番のブルーの方をお待たせしております。さあ、これは恋愛なのか仕事なのか。あなたの恋愛の上で、ね、いわゆるあの人といわゆるね、思い人になるというか、あの人との唯一の人になりたいのか、それともお仕事のことを言ってるのか、どっちかなっていう気はするんですけれども。はい、じゃあカードをね、開いていきましょうとか、シャッフルしていきますね。あなたの、今回のこの夢が叶うための3ステップです。2枚出た。ちょっともう1回シャッフル。おお、カードがすっごい跳ねた。すごいですね。なんか全然カードがね、言うこと聞かない。ラスト1枚がなかなか出ないという。なんかね、はい、これで大丈夫。なんかすごかったですね。よいしょ。これかな。じゃあこれアドバイスカード的な感じで、見ていきたいと思います。ポロンと落ちましたね。これも2枚出たぞ。なんか3番の方にすっごい言いたいみたいですね。カードがね、すごくね。はい、これで大丈夫かな。はい、じゃあまずね、ファーストステップから見てみましょう。仕事、恋愛、どっちだろうね。どっちだろうね。ライダーが出たね。ライダーとタワーだね。おっと、これは何って感じです。で、これが考え直すこと。転職かな。どっちだこれは。ちょっと待ってくださいね。ちょっとセカンドも見ていていいですか？なんかね、その人をね、例えばなんですけど、おすすめしないってことなのか、転職をおすすめしないってことなのか、ここでイエス出たね、どっち？みたいな。なんかどっちにも取れるな。ね、太陽出ましたね。夢が叶う。時間、やっぱね、今さっきからこの時間をかけるっていうカードが出てるんですよね。で、コミュニケーションクリア。わかりました。これね、仕事も恋愛もこれね、どっちも大丈夫です。共通してますね、メッセージが。まず、これ本当にどちらでもです。どちらでもと思いながら聞いてください。まずファーストステップとして、今転職活動をしたい、例えば今夢に向かって動きたい、そしてね、あの人となんかね、発展性を持ちたいっていうことは、今はちょっと待ってっていう、
今は動かないでいいよというのがファーストステップです。なので今は夢は夢のままで、あの人は今のあなたとあの人の距離のままで、今はいた方がいいよ、今は動かない方がいいよというのがまずね、ファーストステップ。そしてセカンドステップっていうのが、私今回これ1ヶ月であなたの夢が叶うためにはっていうことを見たんですけれども、すごいこれね、時間をかけていった方がいいよって出てるんですよね。もう少なくとも半年ぐらい、半年ぐらい時間をかけて、あなたが例えば今あなたが好きな人がいるとか、例えばね、付き合ってたあの人とよりを戻したいっていう感じ、あとは転職活動をしたいっていう時でも、今まだね、情報進むのはいいんだけど、情報をもっと仕入れましょうと、そのためには時間をしっかりかけてというカードが出ているんですね。なので今すぐ動くっていうことじゃなくて、ねえ、ちょっとこれ時間かかるんだけど、今半年って言ったんだけれども、少なくとも3ヶ月から半年はこれね、時間があった方がいいかなっていうのがセカンドステップ。そして最後のサードステップなんですけれども、よかったですねって、あなたの夢が、これがね、転職、仕事のことでも恋愛のことでも、結果的にあなたの夢がもうね、叶いますよと。例えば憧れの企業に内定ね、決まるとか、あの人とね、恋愛関係になれる、お互い好きということが分かったとか、そういう状況になっていきそうなんです。でもそのためにはやっぱりね、しっかりとしたこれ下積みの時代、それが必要だよっていうふうに出ていて、もうこのサードステップの時期になると、企業のこともそうなんだけれども、企業やあの人とコミュニケーションが本当にすごくクリアになっていて、例えば望む人材が分かるとか、だからここのスキル強くしようとか、あの会社のカラーが分かるとか、あとはあの人と、例えば今ね、キツネが出てるから、あの人にどなたかがいるのかなっていう可能性。でもこれがね、もうちょっと時間が経つとなんだけれども、そのお相手と何があるのかなと。だからあなたとお相手様がこういう幸せな状態になる、今じゃなくって未来、時間をかけた未来という感じがします。なので3番の方に関しては、まず今は動くのはおすすめしない、まずは様子を見ようと。で、3ヶ月ぐらい経った時から少しずつ動き出していいよと。まずは情報収集から。そしてその後、あなたは結局太陽という願いが叶う、希望が叶う、そういう流れに、急げば急がば回れ、何 それを言いたい、多分今見ていただいてる方分かると思うんだけれども、それを言いたいです。なので急ぐ時はね、遠回りしろっていうあれです。なのでそれをすると結果的にはあなたが幸せを手に入れる。はい、これがね、天使様、あとはたくさんのカードたちがあなた3番の皆様に伝えたいメッセージのような気がしました。焦らないことかなっていう感じです。よかったら参考にしてみてください。最後まで見ていただきましてありがとうございます。